皆さんこんにちは、ベルリンキです。今日は再現コースの作り方についてお話ししていきます。これまでにカービィのコース作りてーだったり、ボーリングを再現したいなど、他の何かをマリオメーカーで再現したいと思ったことはありませんか？今回は僕もよく使っている再現コースを作る際のポイントをお伝えします。はい、再現コースの作り方の動画で、まずいきなり完全再現は諦めようとは何を言い出すんだと思うかもしれませんが、しかしマリオメーカーはもともとマリオを作るゲームです。歴代マリオシリーズの再現であればともかく、他のゲームやリアルでの娯楽を完全再現するのは不可能です。諦めるなよという熱血な人もいるかもしれませんが、そもそも使っているパーツも敵もアイテムも違いますし、完全な再現は不可能ではないかなと思っています。再現コースとは、マリオのアイテムを駆使しながらそれっぽいコースを作ることだと個人的には思っています。さて、それではどのように作っていくかですが、再現コースを作る上でよくやってしまうのが、コースの構造をマス目単位で正確に再現しようとすることです。しかしそれでは再現コースはうまく作ることができません。なぜなら、そのゲームごとにジャンプの高さ、対空時間、足の速さといった操作性がまるで違うからですね。例を見てみましょう。はい、それではですね、このコースは、知る人ぞ知るドンキーコング GB の、再現コースになります。今ざっと作ったんで、ちょっとこう見てもらうと、はい、よいしょ、甲羅を避けて、避けて、おっと、避けて、はい、最後ここに来るとゴールという感じですね。こんな感じでドンキーコングの、再現をまず作ったんですけれども、これですね、まだちょっとやっぱり問題点があって、これ始めるとここ、まあ2マスなんですね。2マスってジャンプすごいしづらいんですね。まあ、できるにはできますけれども、難易度がこのように上がってしまうっていうのがあります。こうなった理由は、原作のマス目、先ほどの画像を見ながらなるべく忠実に再現しようとした結果、この移動の、スペースが小さくなってしまって、原作はもうちょっとゆっくりポワーンとゆっくりこう飛ぶんですけれども、このマリオメーカーの仕様だとジャンプから、着地までの距離、対空時間ですね、対空時間が短いので、原作よりも難しくなってしまっているという感じですね。はい、これもやってしまいがちな、例なんですけれども、今見てもらうと、この地面がちょっとずつ上がるようになってますね。これは、先ほどの画像をもう一度見てもらうと、原作の方は徐々に徐々にこう上がっていく緩やかな上がり坂になっているんですね。これをマリオメーカーで無理やり再現しようとするとこんな感じになりました。ただこれ見てもらうと、ちょっとこう間延びした感がすごく出ていて、かつ、クッパジュニアが甲羅を投げてくれないので、原作の樽もなかなか落ちてこないし、原作に忠実に再現したはずが、再現度は逆に下がってしまっているという状態ですね。なので、原作を完璧に、マス目やその上がり坂というのを完璧に再現するんではなくって、大まかに、再現をした方が、全体として結局最終的に遊ぶ時に、より原作に近い感覚で遊んでもらえるかなと思います。はい、試行錯誤をした結果、最終的な完成形、僕の中での完成形は、こちらなんですが、見てもらうと、ちょっとこうスペースを最初の2マスより広く取って、ジャンプで避ける余裕を作ってですね、これで進んでいくと。でかつ、この辺り、まあなるべくそんなに使わないところで、こういった斜めの下り坂、上がり坂ですかねこの坂を使うことによって、なんとなくちょっとずつ上がっていく感じ、坂道を上がっていく感じを少しでも、演出しているという感じですね。でこれで、階段の代わりのツタをこう登っていったりしながら、はい、そして最後は目標地点に行くと
デン、デルデンデン、デルデンデンという形ですね。これでクリアになります。これがまあ僕の中でのドンキーの再現という形なんですけれども、例えばですね、中にはこの、樽が階段から落ちてくるのも再現したいですとか、まあいろいろそのあたりは個性でまあその考え方が違うとは思うんですが、こういった形でですね、オンオフで変えることによって、今あの階段から落ちましたね。階段から落ちたりまっすぐ進んだりと、まあ、こういった仕掛けを作ることもできるわけですね。機能をまあより再現するとこういった形になるんですが、個人的にはあの先ほどの一つ前の形の方が好きかなと思います。なぜならこれはまあ、確かに、まあ、樽がはしごを落ちるというのはまあ再現されて、まあ、あのかつ普通に通っていくというのもできるという、風な構造になっているんですが、ただあの普通に進むときにこのオフブロック、これすごい邪魔ですね。原作にこんなブロックなかったじゃんという形になって、どうもこの辺りがちょっと原作感を少なくしてしまっているかなというふうに個人的には思うので、僕がするとしたら一つ前の形ですが、まあ、その辺りはいろいろ考え方で、こういった形、まあ、機能性をより再現するかどうかというところは、各々が考えてやってもらえればなというふうには思います。いかがでしたか？再現コースは原作を完璧に再現よりもマリオメーカーにうまく落とし込んでやる方がより伝わると思っています。もしこの他質問等あれば気軽にコメントしてやってください。また再現はできれば原作愛がある方がいいですね。プレイしていて、この人本当にカービィ好きなんだな、ロックマン好きなんだなというのは細かいところでやはり伝わります。カービィ買うお金ないので作ったというタイトルのコースを僕も作りましたが、もちろんあのネタタイトルで何度もプレイして好きなボス戦を再現しています。この動画が少しでも力になれたなら幸いです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。